気を。お前さ、叩く。これ全然マイクじゃんか。そのリアルなやつやめてくれよ。江口さんダサー。お前。江口さんダサー。その恥ずかしいやつマジでやめてくれよ。お前何それ。やるよ。いやマジ恥ずかしいわ。これみんなツイッ。うん。あの江口さんと同じ現場があって、うん、はい、で、あの休憩時間に、あ、じゃあ僕ちょっとお茶飲もうかなと思って、はい、なんすか、乗ってますよマイクに、ちゃんと音声乗ってますよ。クリップで遊んでて、そのクリップを落とした音が鳴ってますよ。いいですか、うん、そのままで。はいはい、それで。いや取らなくていいですよ今。なんですか。後でで大丈夫ですからね。はい、すみません。あの休憩時間にお茶飲もうと思って、はい、うん、自販機の前行って、お茶どれにしようかなって選んでたんですよ、種類あったんで。で、その時に、僕あの、あったかいお茶を飲みたくて、あったかいお茶を押そうと思ったら、急に、江口さんが後ろ、背後に立って、なんか、お尻をガッてこう、触って、うん、みたいな、いつもの、わかる？近づいてきたの。よくやる。で、僕それに、マジ不意打ちすぎて、あーってびっくりしちゃって、冷たいお茶買っちゃったの。ほう、それで？で、冷たいお茶出てくるんじゃん。もう、冷たいお茶じゃなくてもう、あったかいお茶飲みたかったんですけど、って言ったら、あ、いいよ、じゃあ、俺冷たいお茶飲みたかったから、あったかいお茶今から買うから、交換しようって。かっこよすぎない？いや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 。え？え？かっこよさあった？そう。かっこよくない？なんか。多分、何も飲みたくなかった。ケツモンなのが原因でしょ？結局。ああでも、パイセンの本当に好きなところは、あの、よく笑うとこ。あのね、何を、あのね、話しても、パイセンはいつも笑ってくれるんですよ。もう、いくら二人の時であろうが、そうだし、あと、もう新幹線であろうが、バスであろうが、電車であれば車であろうが、もう、どんな場所でもずっと笑ってくれるので、それはすごい嬉しいなって思うんですけど、でも、三人でね、いて、で、違う、ね、メンバーでもう一人誰かいるってなった時に、うん、僕の後輩だったり僕の同期とかと一緒にいる時に、うん、同じようにパイセンが笑うと、うん、あ、笑うんだってちょっと誰にでもやってるんだ、あ、そうなんですなってもう結婚してんのかなと思ったんだけど二人は二人が、うん、もう結婚してんのかなって思ったんだけど、どこでそう思ったかは聞きたい。この前、知らない、ね、一緒にご飯行ったじゃん、こうちゃん、うんうんうん、僕とこうちゃんと、あと、あざかみよう平さん、はいはいはい、そう三人で韓国料理食べに行ったんですよ、はいはい、いいメンバー、めっちゃ楽しかったわ、そうそう、ね、うん、同い年でね、そうそうそう、楽しかったんですけど、うん、ね、そう、で、僕髪の色が結構派手じゃないですか、うんうん、派手髪だね、そうなんですよ、だからそろそろ休憩の期間に入ろうかなと思って、はいはい、うんうんうん、で、もうちょっと染めるのはちょっと休憩しますみたいな話の流れになったんですよ、うんうん、そしたらほんと全然1ミリも江口さんの話してないんですよそれまで、うんうんうん、そしたら急にこうちゃんがねえそれ江口さんにも言ってあげてってあの人本当に自分の髪のこと心配してないのなんでなんでなんでそのズラ、全然わかんないと思って、いや待って待って、え、相方ズラするのやめてもらっていい、え、結婚してんのと思ってうちのにも言ってよみたいな俺ただの事務所の先輩なんだけどうちのみたいにやってるけど、え、怖いんだけど、ね、怖かったね、怖いよ、今自分で